はい、本家の半間岩先生です。人間の上の生物です。人間はまだですね、話したり聞いたりすることがまだできない生物です。団体でね、脳波で仲間と連絡取って、知識を借りて話したり聞いたりして動きます。単独は、では全く話したり聞いたりすることできません。全部真似です、やってることをね。で、人間たちとやってるのは真似だけしかできません。で、そういうことでね、私が人間に話しても通じないわけですよね。で、宇宙生物がたくさんいるんですよ。で、人間とも団体多くと、そういう分かったかなという感じで動けるわけですね。で、何度もそうやって動くわけですけども、人間たちとか宇宙生物もそうなんですけどね、ほとんど。ただ、無数に、いますと知識が多くなってね、確かになるわけですよ。でね、それでね、宇宙に話すわけですね。地球にいて、地球のテレビ、YouTube で話すということ、人間に話すというか、宇宙に伝えるために話すわけですね、僕の場合はね。それで宇宙からの話を、場合によっては人間が聞いて話してくれることもあるわけですね。で、人間全員の頭だけども、ちょっと知識が足りないんで、宇宙生物も入れないとダメなんですよね。で、勉強というのはね、科学だろうと歴史学だろうと、全部何度も知らないものはなくさないといけないんですね。で、人間の場合は頭がちっちゃいんでできませんので、何度も何かの大学でも何かのね、部門になるわけですね。全部覚えることできないんですよ。ただ全部覚えないと生きていけないんですけどね。人間たちは一個だけのね、大学の文学部なら文学部とか、法学部なら法学部とかしか、理数系だったら物理学科とかね、一つしか勉強で覚えられないんですよ。で、全部覚えないといけないんですね。で、また人間でいう勉強というものだけでも足んないし、ほんの一部なんですね。人間の大学とか学校の勉強というのは、それも1億分の1もないんです。もっともっとたくさんあるんです。勉強しないといけないんです。人間の場合はやんないですね。やれないんです。しょうがないですけどね。そういう生物じゃないですから。で、あと、たくさんあるんですけども、とにかく人間に話しても通じないわけですね。まだ話したり聞いたりする、ことがまだできない、まだそういう生物なんですね。猿とか野生にいるものからはだいぶ進んでおりますけどね。あと、テレパシー情報とかね、難しいものを聞いては動けるんですね。ただ意味なくて分かんないけども、動くことばっかしでね、高ぶっていきすぎるようなことはあるんですけれども、私が生まれてくるためにね、私が勉強をして、上の生物がね、そのための場所を作るために作ったもんですからね、めちゃめちゃ難しくしちゃったんですよ、地球をね。私が勉強するためだったんで、子供の時からね。まだ私は人間の
学ぶ勉強程度しか覚えて、あの頭よくありませんけれども、ただ人間の学ぶこと大体学科が全部とかね、そんなような感じでは勉強を置いてますので、それじゃあ人間よりか 上の頭じゃないか、じゃないじゃないかって、そうですよね。ただ一人で全部覚えても勉強してるわけですから、人間にはできないんですよね。同じことを覚えてるだけです、ね、ただ間違いが多いということはよく知ってるんでね、学校の勉強っていうのはね、で最初に作ったもんですからね、人間の学校の勉強のね課題っていうのはね、最初に地球に作ったもっかし、私が生まれてくる時のために作ったものだけなんでね、いきなりインスタントに作ったわけじゃないですけども、情報あるものをね、もともとあるものをね、伝送してね、それで人間たちに用意してもらったんですね、僕が生まれて生きるためにね。そういうふうにして地球はできてるんですけど、昔僕はね、地球が生まれる前に、太陽が生まれる前に、政府でいうような石棺という生き返る装置を発明して、宇宙戦争で両方殺す、命も取られて両方破壊されて生き返られなくなって、太陽と地球を育てて現在にの一番進んだ生物を探して作って、貴族で裕福な作ってそこに僕は入り込んだんで、半負けの本家の本物の貴族としてですね。ただそういうことなんですね、一番有利にということでは生きてるんだけども、人間よりか強い頭のいい私の敵